釣れないよー。ガオガオ。ゴリュウはやる気だね。なんだろう。みんなはわかるかな。カクレクマノミ。次は何が釣れるかな。ガオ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 。ゴリュウはますますやる気だね。なんだろう。みんなはわかるかな。長靴。ガオ。なんだろう。みんなはわかるかな。エビ。次は何が釣れるかな。ガオガオ。ますますやる気だね。なんだろう。みんなはわかるかな。マンボウ。次は何が釣れるかな。寝てる。なんだろう。みんなはわかるかな。ホタテ。次は何が釣れるかな。ガオー。気に入られちゃったね。大きい。みんなはわかるかな。えい。今日のおさらい。今日は何が釣れたかな。釣れた順番で言ってみよう。まずはカクレクマノミ。次は長靴。次はエビ。次はマンボウ。どんどん難しくなってくるよ。みんな頑張って。次はホタテ。最後はエイ。全部言えた。おまけもあるから最後まで見てね。おまけ。3つの卵の中で1つだけ宝石が入っているよ。どれかわかるかな。当ててみよう。どれか決まった？正解はあったりー。おめでとう。水色の卵に宝石が入ってたね。